こんにちは。交通地理アドバイザーのちゃんぽんです。本日もどうぞよろしくお願いいたします。さて、先日1月17日は阪神淡路大震災の発生から25年の歳月が経った日ということになります。その時私はまだ小さな子供だったので、地震の時の記憶っていうのはほとんどないんですけども、実際テレビですごく被害が大きかったっていうことを見た記憶がうっすらと残っています。実際自分の家も関西だったんですけども、そんなに大きな被害はなかったので私は大丈夫だったんですけども、特にやはり神戸の方で、特に西宮の方ですかね、大きな被害が火災とかが発生して大変だったっていうことをニュースで見た記憶があります。また私が趣味で好きにしている阪神高速、道に関しては阪神高速ですね、3号神戸線が全部なぎ倒しにされていて、本当にこれはもうそこで車が、バスがね、本当に落ちる直前のような、そういう写真を見たことがありますし、でもこの震災をきっかけに柱をもっと太くしないといけないとか、もっとね、耐震構造をね強くするというような、決まりが新しくできたりとか、そういうふうな基準がね新たに設定されたりとかいうふうなことがありました。そのおかげでね、その後の地震とか、今何回も小さな地震は起きてますけども、阪神大震災のような、神戸線が倒壊するみたいなことは今のところ起きていません。記憶に新しい震災といえば東日本大震災、今年は東日本大震災から数えて9年目になる年というふうになっておりますが、その時に、津波が発生して流れてしまった橋があります。宮城県気仙沼市の小泉大橋という橋です。今日のテーマとしては新しい橋ができましたよという明るいニュースなんですけども、その話をするためには今の地震による津波の話が必要になってきたので、ちょっと最初に話させていただきました。で、この小泉大橋なんですけども、東日本大震災の発生した津波によって流されてしまったんですよね。二級河川津谷川に架かる国道45号線の橋になっておりまして、今年の令和2年の1月25日に新しい橋に架け替え工事が完了して、新しい橋への工事切り替え、交通の切り替えが行われるようになります。今まで古い橋を、流された橋に仮の橋をつけて、なんとか交通は維持していたんですけども、今回、全くね新しい道を作って新しい橋を建てて、ついにこの度新しい橋が完成して、めでたく交通切り替えを迎えることができたと、そういう風なニュースでございます。この写真を見ていただくと、今までの従来の道というのが黄色い線で現れている道なんですけども、今回新しくできた道はここに現れている赤い線でつながれた道となっております。黄色い線よりも赤い線でつないだ道の方がより直線的に結ばれていますので、昔の黄色い線よりもより交通の流れは良くなるんじゃないかなと思っております。震災で流れてしまった橋ということで本当に残念な歴史の経緯にはなってしまうんですけども、今回ね、それを受けて新しく道が復興できたということで、本当にこれは良かったこと、良かったニュースなんじゃないかなと思ってちょっとご紹介させていただきました。1月25日の午後9時より交通の切り替えということですので、ご利用の皆さんはぜひ、新しい道通ってみてください。はい、それでもう一つ新しい橋のお話ということで、令和新橋という橋をご紹介したいと思います。これはね本当に新しい橋ということで嬉しいニュースなんですけども、場所は和歌山県日高郡美浜町の西川という川に架かる新しい橋が1月の8日に完成して、どこにある橋なのかといいますと、和歌山県の日高郡の美浜町、ここの西川という川に架かる新しい橋ということになります。令和2年の1月の8日に小学校1年生の子どもたちと美浜町の町長さんが一緒に、ここ写真写ってますけども、開通式ですねが行われた様子が写っております。で、紅白のバルーンを子どもたちが持って、これを離して開通式というかね、風船が飛んでいって、本当にここお祝いムードだったようなんですけども、本当にねこの令和
大橋という名前、令和という名前がついていますけども、本当にこの去年の5月1日より新しい元号が始まって、その名前を使って、今回こう新しく橋が開通したということで、本当になんかね、生活に密着した橋ですよね。そういう橋が開通し、ちょっとですね、開通しているっていうのは本当に嬉しいニュースで、でこの時ね、開通式の時に町長さんが子どもたちに向かって、僕たち、私たちが一番最初に通った橋なんだっていうふうなことを思い続けて、大切にこの橋を使っていってねというふうなことをおっしゃってました。なんか今までね、僕の動画では東京湾アクアラインとか、山手トンネルとか、非常にこう規模の大きなトンネルだったり橋だったりを紹介してきたんですけども、こういう生活に密着する橋が完成、そして開通するっていうニュースってなんかこうほっこりするなと思って、これも同時に、ちょっとご紹介させていただいたんですけども、この橋にかかった費用がですね、4億5000万円とのことですね。今までそのアクアトンネルとかね、アクアラインか、全体合わせて1兆4000億円の建設費用がかかったなんてことをこの前お話しさせてもらったこともあったかと思うんで、建設費用がたった4億5000万円というと、ちょっとなんか可愛らしい金額に思えてしまいますよね。ちょっともう金銭感覚狂ってますけども、そうなっちゃうとね、もちろんこう日常生活で使ってるお金の額からするとものすごい額なんで、ちょっとそう考えると何億何千万っていうのはものすごい金額なんですけども、こう橋の建設 費用ということで4億5000万っていうのは本当になんか有効に活用されたんじゃないかなと思います。でこの写真を見ていただくと分かる通り、本当に綺麗で新しくて、交通に使いやすいようなこう道の、幅があって、大きな綺麗な橋になってるなというふうに私は感じましたので、非常に日本最大サイズのこういう道路や道を紹介するのもいいんですけども、たまにはね、こういった小さな道の開通式を見てほっこりするのも良かったかなと思って、お話しさせていただきました。今回の、内容は以上になります。今回もご視聴ありがとうございました。